時代はまあ演劇リテラシーの高い方がねお客さんで、もう今までの演劇はもう散々見てるよって、で今までの演劇なんとなく限界も感じてるよっていうお客さんが僕たちの主要なターゲットだったから、二人一役をやることによって今までの演劇の限界を突破してる、あるいは近代の演劇がこう壁にぶつかっていたのをむしろ近代以前の演劇の地平にまで広げたみたいな、そういう評価を得ていたと思うし、まあそれを狙ってたんですね。奈良王様、金色の鳥の言葉を聞いて私はあなたを夫に選びました。二人一役というのはとっても単純で、動きだけ担当する俳優とセリフだけ担当する俳優、その二人の俳優で一つの役を演じる。一千年の罪人の住まうところ、セリフしか言ってない俳優は動いてないんだけれど、で今度動きだけやってる俳優はセリフ言ってないんだけれど、でもこの2つが明らかに分かれているからこそ、分かれているからこそ観客の頭の中ではこの2つが合体したとってもスケールが大きくて、つまり満たされた完全な状態のその登場人物っていうのが観客の想像力の中に立ち上がってくる。例えば100年の歴史を1日の出来事で演じるとか、でそうするともうそこに出てくる人物というのは僕らの周りにいる実際に呼吸をして、ご飯を食べたりしている人たちじゃなく、もっと抽象的な、なんかもうほとんど記号みたいな存在なわけですね。でもその記号みたいな存在がそこでありありと生きているように見えないと芝居としては面白くない。その情報を伝える一個のセリフの中で情報を伝える部分はここからここまで、この人は甘えん坊なんだな、ああこの人は内心芯が強いんだなってお客さんが思えばいいんだから、芯が強い人だってことを説明する演技をしちゃいけないんだよ。演奏、この人たちはセリフのように音を出します。これはミュージシャンとはちょっと違って、舞台にいる共演者なんですよね。急ぐでござるぞ。最初は音楽は生演奏じゃなかったんです。相手と自分のエネルギーの交換の練習として太鼓を使ったんですね。意味があるセリフのやり取りをしてると言葉の意味の上でつながっているので、エネルギーは大してこう行き交っていないのに、聞いてる人はなんかちゃんとやり取りをしてるみたいに聞こえちゃうんですよ、意味があると。だからもうセリフ言わないで太鼓と太鼓でエネルギーの受け取りやり取りをしようって言って、14年のアビニョンで僕たち石切り場でマハーバーラタを上演したんですね。しかし14年のアビニョン演劇祭っていうのは、劇場労働者たちのストライキがとっても盛り上がっていた年で、でも僕たちはどうなったって必ず上演するんだよ、劇場に入れなくても道でやればいいじゃないかって言ってアビニョンに行ったんですね。そしたら最初何日かやれましたけれども、やっぱりストライキで一日できなくなった。でその時にもう街中の広場でやっちゃおうと、僕らにしてみれば道でもやるつもりだったし、そのびっくりする選択ではなかったんです、僕たちにとってはね。ところがフランスの演劇界には影響を与えた。
こんな空間の力って初めて、空間そのものが俳優を助けてくれる。王朝の中庭というのは、そのなんかこう空間そのものが俳優をこう支えてくれるんですよ。本当にこう見えない手が俳優をこう支える感じなんです。私たちのアンティゴネは一番最初にお客さんが入ってくる時からもう俳優たちが舞台上にいるんですが、それはもう一見して、あ、この人たちは死者たちなんだ、日本語で言う亡者ですね、もう死んだ後の人たちなんだっていうのが一見して分かるようにしています。そしてその死者たちが束の間の記憶、昔を思い出して舞台の登場人物を演じている。だから死者たちはみんな水の上にいて、昔を思い出してとある登場人物をやってる時だけ水から上がって石の上に、岩の上にいるんですね。死がいなされました。今の時代にね、どうしてアンティゴネをやるのかっていうことなんですけどね、僕は、世界の中で戦争っていうのは、いつまでたってもなくならない。やはりその戦争をしている時に双方が、自分たちは神の側で、あいつらは悪魔の側だ、双方がそう思ってるわけですね。こういうふうに人間を2つに分けるっていうのをやめない限り、この復讐の連鎖っていうのは止まらないだろう。で、人間を神の側と悪魔の側に2つにこう分けないっていう考え方は鎌倉仏教にはあるわけですね。鎌倉時代の仏教は日本独特の考え方で、人間は死んだらみんな仏になるっていうふうに言った。で、この考え方と似ているのが、その紀元前5世紀のアンティゴネが言ってることなんですよね。生きてる間はもう、ものすごく巨大ないさかい、ものすごく大きな裂け目のように思うんだけれども、でもみんな死ぬわけですね。全員死ぬ。当たり前なんですが。そして死んだ後はみんな同じところにいると。そういうふうにして、こう人々の生きている間のいさかいっていうのを、こんなものなんだよ、生きている間っていうのは長い時間の間のほんの一瞬で、このほんの一瞬のためにアクセクしてるけれども、でもそれが終わっちゃえばまたみんな一緒の長い時間なんだよっていうことをですね、なんかこう分かってもらいたい。夢というか一生の希望として、人間は変わりうる存在だって信じたいんですね。そう思えれば自分と他者の間にどれほどの溝があっても、でもいつか接点が生まれるかもしれない。人間は変わりうる存在だっていうことを証明するためのシャーレっていうのかな、こう実験場として僕にとってはこう演劇というのがある。演劇というシャーレの中で、もしも人間は変わりうるってことが証明できれば、これは世界に適応できるはず、世界が変わり得るはずだと。でもこのちっちゃな実験室の中で人間は結局変わり得ないねって分かっちゃったら、世界は結局変わり得ない、世界は変わらないんだよって絶望になっちゃいます。
だから僕はまあともかく一生かけて人間は変わりうるってことをこの小さなシャーレの中で証明したいと思ってるんですね。気を媒介とすることによってかろうじて世界とつながることができる、そういう不器用な人たちが世界にはたくさんいます。そういう人たちが人間らしく生きていくために劇場はなくてはならない場所です。僕たちスパックもコロネット劇場の皆さんと一緒に頑張っていきます。